皆様こんにちは。フルート&ミュージカル創作者の斉藤舞香です。はい、今日大阪レッスン終わってね、帰ってくる時にね、駅のところ通ったらですね、一人の女性の方が自販機の前ですごいね、立ち止まってめっちゃ悩んではったんですよ。で、何をやってるのかなと思ってこうじーっと見たらね、その自販機が、いわゆる飲料じゃなくって、ケーキとかデザートのね、自動販売機だったんです。で、こんなんできたんだと思って見たらね、なんかね、どんなドーナツが出るかシークレットって言って書いてるね、自動販売機があって、えっと思って、で隣を見たら富士屋さんのね、ケーキとかが、出てくる自動販売機で、ちょっと見てみたいと思って後ろをね、張り付いてお姉さんが動くの待って、はい、結局そのお姉さんいろいろ迷った挙句に私が後ろにいたからかもしれないんだけど買わずに行っちゃったんですね。で、斉藤はいろいろ悩んだ挙句に、富士屋さんのやつはね700円ぐらいするんですよ。で、美味しいんだろうなと思うんだけど、もうちょっとお手軽なものにしてみました。で、ドーナツ何が出るかわからない、200円でなんか楽しそうじゃないですか。で、勝手にドーナツってことは何が出るかわからないってことは、ミスタードーナツさんが、その日に例えば在庫買ったかなんかで余ったやつをこういう風に自販機で売ったりしてるのかなって勝手に思い込んで、何が出るかなと思ってガチャンってやって200円入れて8番を押したんですよね。ほんだらこれが出てきました。あ、ミスドじゃないんだって思ったのとえ、これどことか思ってなんかね、株式会社村田実商店、個人商店さんなのかな、山口県ですって、下関市、あ、本当にフグの美味しいとこですね。あら、まあ、はるばると。でね、これね、冷凍なんですよ。で、自然解凍で10分から15分で置いてるだけで、こうね、食べれますって。しかも賞味期限が長くって、2024年の12月の20日までいけるんですよ。すごくない？で、まあ今日はですね、帰ってくる時にね、もう10時回ってたんですけども、疲れたのと、ちょっと甘いのが欲しいなと思って、で、冷蔵庫に甘いのはあるんですけども、なんか楽しそうじゃない？何が出るかわからないドーナツの自販機って。で、ついね、出されて、はい、買っちゃいました。なのでちょっと食べながら、てかレビューなんかもできたらいいなと思ってます。あ、ポンデリング系なんですね。ほら、危ない、落とすとこでした。危ない。はい、こんな感じ。ただ冷えてるっぽいので、これ夏場とかいいかもしれないですね。むしろ冷えたドーナツ食べたい方っているかもしれない。あ、まだ冷たい。あ、冷たい。行っちゃう。こんな時間だけど行っちゃう。うんうん。なんかこんな感じで想像してたよりもしっとりしてます。めっちゃ美味しい。表のチョコレートが冷凍してたからパリって言うんですよ。私パリッと系のチョコ好きなんですよね。うん、美味しいです。無言になったらあかんよね。うん、やっぱりポンデリング系ですね。一個ずつこうこんな感じで、うん、その子ダイエットはどうなってるのかと言いますと、停滞期でございまして、全然増えも減りもしないという状態が続いております。だってこんなことしてるもんね。まあでもそれもいいかなと思いながら、ただ健康診断もまたやってくるので、夏までにはまたスタートさせて、自分の目標値まで落とせたらいいなと思っているので、またそのうちね、はい、動画に何百グラム減っただの増えただの、書いていくかもしれない。私基本的には増えたのを書かないようにしようと思っているんです。モチベーション上がらないから。だからずっと減ったって減り続けてるわけではなくて、戻ったりとかもしてるんだけど、まあそれはそれで人生食べることも楽しまないとね、生きてる時間は短いのでね、世の中美味しいものはたくさんあるの で、あと友達とのね、せっかくね、一緒にご飯に行けるようになったりとかしてね、世の中がね、やっと元に戻ってきてくれたので、またいつね、そういうのがあるかもしれないから、まあご飯行こうとか、何々食べに行こうとかっていうのはお誘いに乗るようにしてるし、演奏会の後の打ち上げとかもまた復活してきてるので、
うん、ここからは気をつけないといけないですね。でも健康あってなので、体のね、健康をちゃんとキープするためにも食生活を整えていきたいと思います、明日から。そんなわけでですね、この200円は意外と美味しかったです。なんかあのまだ食べきれてないけど、これね、喋りながらきっと言うの無理だわ。はい。ということで、まあ、この動画上げるのは水曜日になると思うんですけど、食べてるのは火曜日の晩です。あのもう11時かな、うん、くらいかなっていう感じで、あー、しまった、時計が、あの楽譜で、はい、あのオープンの形の時計なので、あのレッスン室の時計がね、楽譜に邪魔されて針が先に進めなくなってるので、今時間よくわかんないや、まあ、11時前かなって感じですね。はい、携帯見たらわかるんだけど、携帯カバンの中なんで。まあそんなわけで、今からこれ食べてから、カルテ書いて明日の準備して寝ようと思います。そういうわけで、はい、水曜日も頑張ります。で、水曜日はですね、木曜日に講習があるので、それの準備で多分ね、忙しいかなと思うので、あの、はい、今日はね、ドーナツを食べて頑張れたら、その講習の準備もね、するっていうところまでいけるといいかなと思うけど、時間的に無理かな。うん、あの水曜日に頑張ってると思います。あれですよ、言ってたカサブランカですけど、ちょうど私が帰ってきた時にね、花が落ちました。はい、花びらが1枚はらんて、なのでね、うん、あのよく頑張ったなと思います。2週間と3日頑張ってくれたのかな。はい、お疲れ様でした。ということで、で、まあ、気になってた、別のお花があるんですけど、鉢植えと言った方がいいのかな、苗と言った方がいいのかな、今日あの近所で見つけれなかったのでポチりました。来週か再来週に来るかな、うまくいけば。ただ気温が、ね、上がってくるとね、運送がね、ちょっと遠くからなのでね、無事に届くか分かんないです。ガウラの時もね、こうネットで遠くからね、うちに来てくれたんですけど、ガウラは本当にあのまだ涼しい時期だったからかな、いやでもそんなことない、結構気温上がってたけど、うん、無事に届いてくれて、今元気にね、すくすく育っているので、お庭がないのでね、どれぐらい夏耐えれるか分かんないんだけど、頑張ってね、好きな花なので育てたいなと思ってます。まずは無事にうちに届いてくれますようにっていうのと、そのお引越しがね、はい、長旅を終えてうちに着いてから、まあ、うちの鉢に根付くまでがね、うん、ちょっと心配なんですけども、はい、まあ、花を咲かせてくれるのを楽しみに育てていこうかなと思っている次第でございます。はい、そんなわけで今からもう一頑張りします。皆様またね。